鶴見川との合流点早淵川は、神奈川県横浜市を流れる河川。鶴見川水系の支流である。神奈川県横浜市青葉区美しが丘西に源を、発市南東に流れる。横浜市鈴木区、江北区を流れて、横浜市江北区、津波島西付近で鶴見川に合流する。途中で、深川が流入する。源流部より1キロメートルほど下ると、 神奈川県道13号横浜駅田線の間を流れるようになり、一部は暗渠化されている。東急田園都市線をくぐる手前で県道が離れ、国道246号をくぐると、都筑区に入る。横浜市都筑区内では、江北ニュータウンとして宅地化された丘陵地の間を抜けるが、一部では田畑が残っており、農業も営まれている。ニュータウンの整備とともに、流路も整えられ、 2006年現在では、おおむね、全区間で片側、または両側に歩道が整備されており、また、横浜市営地下鉄、センター北駅とセンター南駅の間で、浸水公園の整備が進められるなど、ちづくりに活かすべく計画されている。横浜市港北区に入ると流路が狭くなり、3キロメートルほどで鶴見川に合流する。主に近郊の農業用水として使われ、 かつては水車も置かれていた。古くから台風などの大量降水時には堤防が決壊することもあった。1969年から14年にわたって護岸工事が行われ、現在は全域がコンクリート護岸となっている。東急田園都市線あざみの駅の東、中村大橋まで一級河川に指定されており、鶴見川本流の水防に寄与している。 約30万年前、多摩丘陵の成立とともに、雨の浸食という水によってできたと考えられている。河口が比較的あるために、早瀬や淵があり、そこから、早、ぶち川という名前が付けられたと推測されているが、確かな資料に、名前の由来は記されていない。昔から、付近の住民たちにとっては貴重な生活水、農業水として重宝されていた。 それゆえに水争いも多く、渇水のため、水が十分行き届かなかった絵、田村の住人が堤防を築き石川村を水攻めしたという言い伝えが残っている。この時に、保木や牛米、仙道という地名もできたとされている。ただ正確な文献も残っておらず、極めて不明確な説と言える。ありがとうございます。